それでは来週の秀美さんは次郎です。提出する書類の中にマイナンバーを記入する欄がありましたが、マイナンバー、これって自分の好きな歌を書けばいいんですか？さて来週の秀美さんは、松屋は盆栽屋さんだと思っている。メンタリストとは聞き明太子の達人のことだと思っている。明太子、ね、モノマネがバレて吉高由里子に怒られる。でも大丈夫、来週も聞いてくださいね。